ソクラテスの思想がアテネの民主制に与えた影響。イントロダクション。ソクラテスは古代ギリシャの哲学者であり、彼の思想は数世紀にわたって多くの人々に影響を与えてきました。特に、彼の思想がアテネの民主制に与えた影響は、非常に大きいものでした。本動画では、ズンダモンと四国メタンの対話形式で、ソクラテスの思想がアテネの民主制に、どのような影響を与えたのかについて詳しく探っていきます。ソクラテスの思想。ソクラテスの思想って何なのだ？ソクラテスの思想は主に問答形式の哲学的対話によって表現されたの。彼は真理を求めるために人々と対話して自己啓発を促したの。それから彼は知らないことを知っているという知識の限界を解いて自己の無知を認識することの重要性を訴えたのよ。なるほど。ソクラテスのは知識の追求と自己認識に焦点を当ててたのだな。アテネの民主制との関係。ソクラテスの思想はアテネの民主制に影響を与えたのだ。ソクラテスの思想はアテネの民主制に大きな影響を与えたわ。彼の対話的なアプローチは政治的対話の重要性を強調していて、市民の参加と積極的な意見交換を奨励したの。彼は人々に対して常に質問を投げかけて、彼らが自己の信念を考えて意見を主張することを促したのよ。なるほど。ソクラテスの対話的なアプローチは市民の参加と政治的意思決定に貢献したのだな。アテネの民主制への影響。アテネの民主制は変化したのだ。ソクラテスの思想はアテネの民主制により直接的な影響を与えたの。彼の対話は市民の自己啓発と自己反省を促して、より賢明な意思決定を可能にしたの。それから彼の対話的なアプローチは、市民が他の意見に耳を傾けて対話を通じて共通の理解を築くことを奨励したの。これによりアテネの民主制派、より包括的で公正なものになったのよ。ソクラテスの思想はアテネの民主制を公正なものに変えることに貢献したのだな。まとめ。ソクラテスの思想はアテネの民主制に大きな影響を与えました。彼の対話的なアプローチは市民の参加と政治的意思決定のプロセスを促し、より包括的で公正な民主制を形成しました。彼の思想は知識の追求と自己認識に焦点を当てており、これらの要素がアテネの社会により良い変化をもたらしました。彼の哲学的対話の手法は、現代の政治や社会においても、重要な価値を持っていると感じます。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるなら、チャンネル登録や他の動画も見てみてね。